やられに来るとは。お前たちから奪った力でわしは大大大魔王となり、この世界を征服するのだ。ところでどうじゃ、もしもわしの配下になるなら世界の4分の1を。好きあり。と触れてやる。入り口にしてくれるわ。どんどん
おら、いい加減に技の名前くらい覚えてよ。そう？まあいいじゃん、勝ったし。お、覚えておれ。わしは何度でも蘇るぞ。ありがとね。んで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 、これが君の会いたかってたVVこと、アルフォース V ドラモンって。リナ、君は本当に軽いな。それで、君は僕に何の用だったの？そっか、君の世界が大変なことに。分かったよ、次は僕が協力する番だ。リナ、分かってる。私はいつだってブイブイのことを応援してる。たとえそれが遠く離れた世界だったとしてもね。ディナ、もう早く行っちゃいなよ。目的は果たしたわね。それじゃ入り口を開くわ。ディナ、僕絶対帰ってくる。ブイブイ、必ず必ずまた。ディナ。
おかえりなさい。これであなたはスレイプマンに対抗する力を得た。篠宮里奈に感謝しないと。うむ、あの美少女に感謝しなければ。あれ、なぜだかおぜんざいが食べたい。リナ来ちゃった。来ちゃったじゃないよ。さっきの感動的な別れは僕の涙は。ブイブイ行くところ私あり。てかパラレル上等、面白そうじゃん。ほんとに無茶したわね。生身の体で時空の裂け目に。あり？問題かどうかはあなたの受け取り方次第ね。だからあなたは今肉体から無理やり分離されて。へえ、電脳体か。だったらなし、問題な。リナ、分かってないだろうから言っておくけど、電脳体っていうのは僕たちデジモンみたいなデジタルな存在ってことだよ。え、そうなの？私デジモンになっちゃった？っていうか私の可愛いボディは無理。残念ながらあなたの体は無事よ。あっちの世界にとどまっているわ。戻る気になったら私に言いなさい。送ってあげる。そうなんだ、ならよかった。うん、でも残念ながらって言わなかった？言ったかしら、覚えてないわ。でも平行世界に私は行ったかもしれない。私が残念ながらと言った世界と言わなかった世界、言ったかもしれないけれど言わなかったような世界、無数に分岐する世界で無数に私が存在しているの。おっていうかアリ？ミレイじゃん。ここパラレルなワールド。 You what?二人は知り合いなのかって？そうね、ちょっとした知り合い。別の世界でね。とにかく次元時空の移動にはかなりのリスクがあるわ。旅行気分でその断りを乱してはいけない。できるだけおとなしくしていなさい。言っても無駄だと思うけれど。でリナにおとなしくしろだなんて確かに無駄かもね。じっとしていられるのは3秒が限界だし。けどやっぱりリナがいてくれると。ちょっと、さあその暴れ者を止めに行こう。スピード勝負なら僕は誰にも負けやしないさ。Thank you.
人間め、証拠にもなくまた来たか。させないよ、今度は僕がいるからね。助っ人というわけだ。いいぞ、そうでなくては破壊のしがいがない。あんたね、話は聞いたわよ。ずいぶんと暴れ回ってるらしいじゃない。どうしてだ。それが私の衝動なの。私はただただ壊したい。電脳空間にあふれる人間どもの悪意がダイレクトに私を蝕んでいる。衝動が私を突き動かす。壊せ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 。様子がおかしいよリナ。壊したい壊したい。この衝動は全て人間のせいだ。欲望の赴くままに行動する、それが人間の本性。この電脳空間ごと現実世界を破壊してやる。愚かな人間どもよ、己が欲望で滅ぶがいい。はあ、何それ、人のせいってこと？自分の破壊衝動なら自分で何とかしなさいっての。自分の行動の責任は自分だけにしか取れない。そんなこと私だって知ってるし。ってことはあんた私以下ってことで OK？ なんだと？あんた全然私たちのことも分かってない。だから軽くボコってじっくり話し合わないとね。生意気な小娘が。私を止められるものなら止めてみよう。ブイブイやっちゃいなよ、パート2。おい、何度でも振り切ってやるわ。